の主役はルルちゃんです。ルルちゃんはレーザーポインターが怖くて仕方がありません。光が来ると逃げていきます。今日はルルちゃん、あれだよ、ラジファムの宣伝告知、ルルちゃんにやってもらっちゃった。ラジファムってなーにって顔してます。